全部知ってる？掃除機の便利技3選。1、ゴミ捨てるとき髪の毛絡まって出てこない。ドライシートを小さく切ってダストカップに入れとくだけでゴミがまとまるから手を汚さず捨てれる。2、玄関ほうきで掃くとホコリが舞うし、こうなるのちょっとストレス。トイレットペーパーの芯を斜めに切ってマステで掃除機に貼り付ければ玄関掃除が超簡単。汚れても捨てるだけでいいから楽ちん。3、うわーお米こぼしたって時、排水口ネットを輪ゴムで留めて吸い取ったままボウルの上で電源を切るとこんなに簡単に集められる。保存してやってみてね。フォローして他の投稿も見てね。